皆さんこんばんは、J カムです。2022年12月24日、フォレスターで首都高を走っています。2022年の Amazon ブラックフライデー、私はアクションカメラを購入しました。私は冬によくスノーボードに行きます。この動画は2022年1月の山形蔵王の動画です。私はいつもこのような動画を Galaxy 10 Plus のスマートフォンで撮影しています。ただやっぱり手に持ってスノーボードを滑るとものすごく危ないんですよね。またフォレスターの運転動画等もこのスマートフォンで撮影しています。もうそろそろアクションカメラが欲しいなというタイミングで Amazon ブラックフライデーがありました。アクションカメラの中で DJI アクション2を購入した理由はいくつかあります。まず1点目は安いということですね。 GoPro Hero 10や11より 2,3 万安いです。次にこの小ささです。私のユースケースを考えるとカメラモジュールは小さい方がよりベターです。小ささですね。すごい小さいですよね。スノーボード撮影するのに今まではスマホを使ってましたけども、やはりちょっと重い。今回せっかく購入したのでフォレスターのドライブ動画を撮影することにしました。 DJI アクション2は付属のアクセサリーがいろいろあります。今回はこのアクセサリーを使用してドライブ動画を撮影しました。それでは DJI アクション2フォレスターの動画撮影準備をしていきます。これは私が持っているスマホ用の簡易三脚です。ものすごく小さくて重宝しているんですよね。この金属部分の三脚立てを使用します。三脚立て部分を取り外して DJI アクション2に取り付けていきたいと思います。こうやって動画を見ていると改めて DJI アクション2が小さいのが分かりますよね。はい、これで一時準備完了です。こんな感じですかね。今回のフォレスターのドライブ動画はここに設置しました。三脚の設置場所が平面になっているのとドライブ動画の視界を真ん中にしたかったっていう理由です。それではどのようなドライブ動画が撮れたのか紹介していきます。まずは夜間のフォレスターのドライブ動画です。お台場のレインボーブリッジに向けて走行中になります。 DJI アクション2は 4K30p で撮影しています。動画のノイズ感は我慢できますかね。人によっていろいろ画質に好みはあると思います。 DJI アクション2の暗いシーンでの動画撮影は GoPro Hero 10や11と比較して少し画質が劣化します。これは他の YouTube 動画の比較動画を見れば一目瞭然です。この暗いシーンの動画の画質で満足するならばこの DJI アクション2は購入候補だと思います。ちょうど赤丸で囲った部分、ザラザラしたノイズ感ありますよね。私としては夜景がこれぐらいのノイズ感で抑えられているなら満足できます。フォレスターの車内を撮影してみました。かなり広角でいいですね。次に昼間のフォレスターのドライブ動画になります。晴れていたので 4K30p ではなくフル HD 画質を確認してみました。画角設定も超広角画角にしています。フォレスターが左手に見えるビルを通過する時の動画を確認ください。フォレスターが通過する時にビルが歪み始めますよね。面白いですね。ここか。左にね、銀座の方に向かって。なんか今めっちゃさ、袋持ってない？袋持ってたそのまま置いていくけど。光量がしっかり入るとフル HD60p でも十分満足な画質が撮影できると思います。今度はああいうなんつうの暖かくなってきたらいいですね。ああ、いいかもね。もういいかな、閉めて大丈夫かな。はい、いや。あ、スカイツリーある？スカイツリーある？奥にある。
ォレスターのドライブ動画はいかがでしたか？東京タワーもバッチリ撮影できていました。これは使えます。 DJI アクション2でいろいろな動画を撮影したので紹介します。後ろあらここだまんちゃん。私はフォレスターの動画やスノーボードの動画、またキャンプの動画を撮っています。気に入ってくれたらチャンネル登録をよろしくお願いします。